ドリーム戦1号艇杉山正樹選手です。よろしくお願いします。お願いします。まあ、前件の段階での手応えはどうでしたか？ちょっと感じは良くなかったです。特にこの辺の足がっていうのは何か挙げられますか？ちょっと回りすぎてるのかちょっと分かんないんですけど、伸びが良くなかった気がします。最近の杉山選手のスタート感はどうでしょうか？内側の時は結構しっかりいけてると思います。この桐生は、スロー域、出し域、スタートしやすい、しづらい、何かあります？スタートはすごいしづらいイメージがあります。そうですか。はい。ここはドリーム戦1号艇という枠番です。今日から始まるシリーズに向けてあと一言お願いします。はい。ドリーム1号艇もらえたので、しっかり、今節走りたいと思います。します。ドリーム戦2号艇河合優輝選手です。よろしくお願いします。お願いします。今節手にしたエンジン感触どうですか？そうですね、もらった時はちょっとどうかなっていう感じで、あんまり良くなかったです。特にこの辺りはもうちょっとなっていうところは挙げられますか？行き足のところはかなり厳しい感じがしましたね。最近の河合選手のスタート感はどうでしょうね？昔よりは質のいいスタートはいけてると思うんですけど、まあ、今節はちょっとわからないですね、まだ。桐生というとどんなイメージですか？成績だけ見るとまずまずいいかなっていう感じはします。わかりました。それでは今日から始まるシリーズ、あともう一言お願いします。はい。一生懸命頑張ります。お願いします。ドリーム戦3号艇川村亮選手です。よろしくお願いします。お願いします。今回手にしたエンジンは、昨日の段階ではどうでしたか？そうですね、ちょっとそのまま乗ってみたんですけど、合ってる感じがないので、ただエンジン本体自体はそんなに悪くないんじゃないかなと思ってるんで、はい、プロペラしっかり合わせたいと思います。はい。最近の川村選手のスタート感はいかがですか？仕上がりが一定に来ないので、決まったり決まらなかったりというちょっと歯がゆいレースが続いてるんですけども、はい。ここは3号艇という枠番なんですが、おそらく3コースあたりになりそうですかね？そうですね、ピット離れもちょっと本当今日は探り探りなので、できたら3コースから行きたいんですけど、ピット離れ上手な方もやっぱ外枠にいますんで、そこも含めてちょっと簡単ではないかなと思ってます今日は。はい。わかりました。今日から始まるシリーズ、あと一言お願いします。はい。いそいそとにかく作業に集中して、レースに集中して、少しでも船券に貢献できるように一生懸命頑張るんで、応援してください。ドリーム戦4号艇渡辺英二選手です。よろしくお願いします。はい。お願いします。前回桐生来た時は見事に優勝でした。はい。今回手にしたエンジンの感触どうでしたか？数字はすごいあるんですけど、そこまでの足ではない感じなんで、まだ調整が必要だと思います。全体的には普通レベルですか？そうですね、直線は少し弱いかもしれないですね。はい。最近の渡辺選手のスタート感はどうでしょうか？自分なりには、勘通りいけてると思います。ドリーム戦は4号艇という枠番なんですが、希望コースとしてはどうですか？いや、コースは枠は主張したいですけど、スローになるかダッシュかなるかは分からないですね。はい。分かりました。はい。それでは今日から始まるシリーズに向けて、あともう一言お願いします。はい。相性のいい桐生なんで、優勝戦乗れるように頑張ります。ドリーム戦5号艇中口博隆選手です。よろしくお願いいたします。お願いします。今回手にしたエンジンは前傾の段階ではどうでしたか？ちょっと体感的にあまり好きな感じではなかったですね。特にこの辺がっていうのはあります？回転は上がってるんですけど、ちょっと効率があんまり良くなさそうなんで、そこら辺が気になります。最近のスタートはどうですか？はい、頑張ってはいってるんですけど、一本持ってるんで。そうですね。はい。はい。5号艇という枠番なんですが、離れが良ければ内側もとかってありますか？はい、きます。はい。はい。それでは今日から始まるシリーズ、あと一言お願いします。はい。いそいそ全力で走ります。応援よろしくお願いします。ドリーム戦6号艇松尾満選手です。よろしくお願いします。お願いします。今回手にしたエンジン感触いかがでしょうか？そうですね、乗り心地とかはいいんですけど、足は普通ぐらいだと思います。この辺もうちょっと欲しいなっていうところは何か挙げられますか？ターン回り中心に調整します。最近の松尾選手のスタート感はどうでしょう？ちょっと自己点高くてあまりいけないんですけど、一定心全速できるように、はい、いきます。
ここは6号艇という枠番なんですが、まあ、離れ良ければ内もなんていうことはありますか。そうですね、離れ飛んだら内入りたいですけど、まあ、一緒なら6コースから行きます。わかりました、それでは今日から始まるシリーズに向けてあともう一言お願いします。はい、優勝を目指して精一杯します。